見れますか？教えてもらえない。明治。わかんなくなっちゃったんだ。あ、わかんなくなっちゃった。また。すごい。名人に教えてもらいな。ああ、花を広げましたね。だって前大竹沢にいいね、いいね。この人でね。はい、これ止めて。はい。はい、この赤ランプ。動かさないでよ。やっぱりあれだ。やっぱりあれだったって見たときはその葉っぱをつけたんだよ。こんな下向いたんだもんだってね。こんな下じゃないもん。あんなったら角度が違う。こんもりじゃなくなったんですよ。こっち向いてね。こんもり。首振動いて首振ったりね。首動いて。お顔がね出てるんですよ。ほらフリフリしてる。僕がやったものだから多少ずれてくるのが首動いています。これなら子供ってわかる。ああ、これはっきりわかる。さっきのこんもりだけで。もうやめたい時間でくわ。さっき午前中はな、顔がね、枝ばっかりだった。だけ2個。分かった。だってフェミニンになるもん。